た。すいません、お待たせいたしました。はい、申し訳ございませんでした。これなんかね、コメントがいっぱい来てたので、コメントちょっと触れていきたい、いきたいと思います。すいませんでした。で、コメントにもね、またたどり着くまでインターネットに接続しないといけないですね。いやー、申し訳ございません。タイマーです。TTTT お願いします。ありがとうございます。さすが監督。さすがですね。さすが監督。ですね、コメントいっぱい来てました。どこらへんか戻ろうか。どこ結構いっぱい来てますよ。さすが太鼓めっちゃ来てますね。死んださんってめっちゃ言われてますよ。でもね、こう昔のねコメントがね残念ながら見えない。おっと太鼓、太鼓おかえりなさい。死んださんと死んださん、いつもお世話になってます、頑張ってください。あの死んださん、何死んださんのあれが聞ける。え、死んださんのなんだ、なんだろう、なんだろう、ブンツカブンツカと書いてある。ブンツカブンツカシンナさん、おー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 、いや結構ボイスなんか結構本当にできるようになってるじゃないですか。ありがとうございます。ありがとうございます。太鼓さんのおかげですよ。太鼓ありがとうございます。あれ PR してって、シンナさんのボットボットボット、シンナさんあれで PR してと。え、わかんない、もういいんじゃないの。もういいんですかね。なんだろうなんだろう、なんですかね。あの芋線を PR しろってことですね。なるほど、どうでしょうか。はい、そしてですね、どうでしょう。異界女子バスケットボール部ブルーラックス公式ブログ、ありがとうございます。こちらぜひぜひ皆さんチェックしてください。そしてね、太鼓がね、シンダさんはトップビートボクサーって書いてありますよ。シンダさんはビートボクサー、チャンミオはラッパー、まさかのセッション。シンダさんそこは B ボックス、シンダさん B ボックスで宣伝できますよね。からのシンダさん、万象さん、万象さんありがとうございます。はい、って感じで、あだ名が巨神兵じゃなくてよかったっていう風なコメントをね、あのいろいろと来てます。太鼓さんすごいですね。太鼓さんめっちゃコメントくださってます。ありがとうござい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 ます。でも今ね、電波がゲジゲジになっちゃってて、すごくね、良くない感じになってますけども、まあ、ちょっとね、次どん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 質問していきたいと思います。はい、じゃあですね、続いてじゃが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 じゃん、どこ行ったかな。注目してほしいところはどこですかと。うん、これは、ね、去年までは監督なしで不在のまま選手だけで戦ってたんですけども、今年からこれではいかんということで、キーさんに、キー監督に来ていただきまして、新しい、まあ、時代を作ろうということで始めてますので、このポイント、今年のポイントをですね、ファンとしては監督がいる。今までいなかった監督が降臨ということですね。そうです、的確なアドバイスができる、頼もしいですね。頼もしいです。選手からしたらこんなありがたいことはない。これは期待できますね。頑張ります。頑張ってください。よろしくお願いします。じゃあそんな、まあ、じゃあキー監督からのですかね、今後の野望というか、もうどうしていきたいかみたいなのをちょっと教えていただけると。はい、まず今年の目標としては、まあ、実業団の全国大会はですね、まあ、予選は今はリーグ戦、まあ、関東のリーグ戦やってるんですけども、その後に、全国大会の予選が始まりまして、まあ、秋ですね、そこを勝ち上がりまして、去年は惜しくも順位が一つ足らず、出場できなかった全国大会に、今年はぜひとも6位までに入ってですね、北海道で全国大会が開催。北海道行くぞ。北海道に連れてってくれ。はい、夏ですか。いいえ、それが真冬の北海道です。真冬の北海道。いや、美味しいじゃないよ。美味しいもの。行きましょう。ぜひぜひ。ね、行きましょう。みんなで行きましょう。そう、茨城空港。みんなでチャーター。そうですね。チャーターして。お願いします、そこは。そうですね。そうですね。出していただいて。ラックス号で。ラックス号で。作っていただいて。はい。ひばりの形して。いいですね。いいですね。茨城空港。いいですね。よろしくお願いします。その時のためのスポンサーさんも募集してます。そうですね。スポンサーも募集してます。募集してます。絶賛大募集です。絶賛大募集してますので、よろしくお願いいたします。いやでも楽しみですね。あの今年、まあ、こうやってメディアにも出てですね、あの彼女たちも活躍してくれればですね、知名度がより上がってですね、あの体育館がですね、さっき見たように関東でやってるんで、
あちこちでやるんですけど茨城で会場になってないんですね。ああ、うん、そうですね。でこれちゃんと知名度上がれば、うん、やっぱり牛久のですね、うん、体育協会さんの耳に届けばですね、うん、来年度は牛久で牛久会場で大会ができればな。お願いします。お願いします。よろしくお願いします。そんな風に思ってます。ぜひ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 楽しみですね。そうですね。はい、コメントまだまだ来てますよ。さすがですね。ですね、死んだ万象最高。死んださん、あれ覚えたんですか。どうすればできるようになるのかな。しつこくてすいません。笑いとか、ね、誰太鼓さん、太鼓さんに聞いてください、ね、折り紙じゃなくてヒューマンビートボックスもどうすれば覚えられるかなって言ってたら、タカちゃん折り紙を極めろって言われてますね。そうです、そうです、爪が悪い。ああ、はい、うん、新ダイブイン北海道とかもそういうコメントも来てますけど ね、ぜひぜひ楽しみにしていきたいと思います。ちょっといろいろと聞きたかったら、もう時間が42分になってきているという、大変な時間割になってしまいましたけどもね。延長していますか。延長戦ですね。延長戦、延長戦バスケットも延長戦ある。あります。あります。はい、ちょっとだけいろいろと聞いていきたいところがあるんですけども、こう牛久の番組なので、ちょっと牛久トークも ね、ちょっと聞きたかったんですけども、監督は牛久歴はどれぐらいなんですか。2ヶ月。おお、じゃあまだ、はい、まだ4月からお世話になっております。じゃあもうどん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 牛久のいいところを、そうですね、教えていただいて、はい、この番組見れば間違いないですね。この番組そうで間違いなく、間違いない、はい、でもあ、私いいお寿司屋さんしてます。あの、もしかしてどこですか。まさかの、うまみどころシーズさんで、すごい美味しいお寿司屋さんで、お寿司大好きなんですよ。じゃあぜひですね、はい、これからいっぱい引っ掛けて美味しい寿司食っていただきたいなと思います。見てますかーって言ってね、あっという間に、あっという間なんですよ。あっという間ですね。いや、楽しかったです。いや、本当ですか、うん、そう言っていただけると、うん、で、なんか新大病院北海道の後にそうだよな太鼓って多分折り紙のことで傷ついてるタカちゃんがいる感じがしますけどね。まあ、じゃあそれは置いといて次に進んでいきたいと思うんですけども、なんかこう、シーラさんも牛久どれぐらいなんですか。牛久歴13年ですね。おー、じゃあ結構、おーおお、町とともに成長、町とともに、うん、牛久のいいところ、牛久のいいところですか、うん、程よく都会で程よく田舎、おお、こんないいとこないぜ。おないぜ、本当にいい場所ですね。いいとこです。だからちょっとあの皆さんもぜひですね、牛久の良さを知っていただいて、キー監督も牛久を大事になっていただきたいなと思いますので、そうですね、ぜひぜひ、まあ、あのとりあえず美味しい寿司屋さんが、はい、はい、ありがとうございます。じゃあ最後ですね、チャミ TV の谷町スポンサーさんご紹介して、あのエンディングとなりますので、一回谷町スポンサーさんご紹介します。この試合の日程6月1日から、この詳しい情報についてはブログですね、はい、選手が書いてます、はい、代わり番号で書いてますので、ぜひぜひね、チェックしてみてください。よろしくお願いいたします。本当に今日は、ね、ありがとうございました。放送でしたが、監督も皆さんもありがとう、牛久でございました。またですね、明日も元気いっぱいお届けしますので、皆さん明日もぜひぜひ見てください。本日も見てくださって、コメントくださって、会場まで遊びに来てくださってありがとう、牛久でございました。また明日も見てね、バイバーイ。ありがとうございました。ありがとうございました。